意外と風に強いんですよね。皆さん今日もお疲れ様でした。乾杯。ここも結構風吹きますね。ただ結構山奥まで入ってきたのと、あとご覧の通り景色がかなりいいんで、今日はここをキャンプ地とします。では早速テントから張ります。今日2日目はポモリの TP テントを張りたいと思います。風も結構強いんで、ワンポールテント意外と風に強いんですよね。気温は23度ぐらいで結構、そこそこ高いんですけれども、風が吹いているので涼しくてちょうどいいです。設営するのにベストな天候ですね。
岩だらけ。こんなんでいいかな。湖から吹きつける風がすごい。いやーでも気持ちいいな。設営しているのに汗一滴も垂らしていません。これはこれでまた気持ちいいもんだな。よし、これでテントの設営終わって、あとは寝床コットを設置をします。熟睡間違いねえな。でお湯を沸かしましょう。沸いたかな。ちょうどいい。じゃあ材料を投入しましょう。スパムカレーソーセージ全部いって春菊いってネギ特製のタデギ全部入れよう。
風がすごいな。ラーメンのスープを投入して最後に麺を入れて蓋を閉めると。美味しそう。よいしょ。スープか。うわ、うまっ。ビールいただきます。皆さん今日もお疲れ様でした。乾杯。